どうも、はじめましてよろしくお願いします。やっていくぜ、クローズドベータテスト第2回、サバイバー側。あ、ダブルブルマ、ダブルマ、いくぜ。同じ顔やな。こちらトランスだ。聞こえるか、スーパータイムマシンや必要な物資の転送は完了している。起動キーを探して指定ポイントに設置し、スーパータイムマシンを起動するんだ。いくぞ。500銭に外れ。音はこれ、階段登るの大変だな。ここは後にしよう。でピーって音は自販機の音か。当たった。いやー、おめでとうございます。あれなんですよね、今回の CBT は全員当たってるわけじゃんの。早い、成長が凄まじく早い。助けてくれ。全員当たってるわけじゃないみたいなんで、結構ねありがたいですね。ぜひプレイしてみてください。なんかバグとかもねあるかもしれないですけど、まあ、最初のね CBT のテストなんでちょっと多めに。あー、ドラゴンボール、え、ちょっと待って、ドラゴンボール箱から出たよ。長老が持ってるだけじゃないわ、やっぱりナメック星人だけじゃない。箱もやっぱ開けなきゃダメだ。新たな発見で、こんなとこに起動機刺すの、登んのめちゃくちゃめんどくさいな。なんなんだこれ、これ覚えとかなきゃダメだな。でここに生存者がいる。助けてくれ。第一形態か、早く。え、助かった。なんだこれ、起動キーが見つかったな。どこの設置に向かってくれ。え、 D、 ここじゃない。え、違うわ、 B だ。マップ似てるけど違うんだな。あ、いた、箱あった。そう、このブルマの衣装はあれですね、あの初期のなんだっけ、ヤムジャとかと一緒に行動してた時のアラビアン衣装みたいな。仲間が助けを必要としてるぞ。あの、確かと新しい起動機が見つかったぞ。A、 と人参家が町にはびこってた時に、はびこってたっていう言い方だったのかな、と人参家のに支配された町で服を買った時の衣装ですね。ダンボールの箱とか壊せる。ちょっとだけお金とかエネルギーが出るんですけど、ちょっと焦ってますね。ちょっとちょっと、ちょい、やめて、助けて、やめてください、殺さないで。どれ、危ない、あー危ない、あー怖い、あー間に合った、怖いよ。あとあれなんだね、あの状態になるとめちゃくちゃ足速くなるわ。新しい起動キーだな。起動機だ。早い。こっちか。この下。まずい。誰かやられた。やられた。救助に行けないか。いいぞ。よし、起動機。また起動機が見つかった。設置に向かうんだ。に、よし。起動機レーダー上がるぞ。なった。壊した。近いか、まあまあ近いな。あ、使用してくれてる、オッケー。で、そこにあるな。あ、でももう刺してくれてるわ。刺されてないとこ行った。D、こっちだ。あった、あれだ、あそこ行こう。え、お金はサバイバー共有じゃないんじゃない、さすがに。勝手にお金使われるってことはないと思うけどな、さすがに。わかんない。え、そうなのかな、お金の金額がね、パッと見てわかんないんですよ、これ。よし、刺すぞ。仲間が助けを必要としてるぞ。え、どこ、あっちか。よし、オッケー。おー、いるじゃん。え、いつの間に。よし、進化。そうなんよね。お、あそこにも箱あるな。ただ遠い。あー、いける。いや、厳しいな。すぐそこにセルいるわ。あれは諦めよう。無理に行くと、こっちも死ぬ。巻き添え食らうのは一番良くない。え、これ、危ないんじゃないの？逃げろ。
え、B、 B に見つかってんのか。でも B 破壊されるんじゃないこれ。あー、じゃあ中央に行くことになるのか。残り時間10分、大丈夫。味方が倒れているぞ、救助できないか。どこ。いやー、ちょっと遠いな。なんか行ってくれてるっぽいけど。あ、え、この開け方するのすげえ、アニメとか漫画でしか見たことない。あ、ちょっと待って、試してみよう、これ。音、サイレン鳴るかどうか。あ、やっぱサイレン鳴らないわ。これ乗り物。え、なになになに、ちょっと待って。やばいやばい、離れよう。ダッシュスポット今使えないから、やばい。危ない危ない。あの人逃げ切ったか。すげえな。いやー、いるぞ、あそこに。何あれ。え、何それ何それ。どうやって出してんの君たち。そう、教えて。どうやって出すのそれ。教えて、俺に。妹。違う、違うな。俺、サバイバーの経験まだそんなないんやって。わからんわ。ごめん。また今度勉強してくる。あの、CBT2 回目の今日の21時か。今日の21時から第2回 CBT のテストが始まるから、第2回の第2回が始まるから、それまでに勉強してくれ。いけないか。いや、無理やって、あれは。どうも、どこだーい、どこだーい。アジスタの、いやこれかわいいっす。いやー、これどうすればいいの。箱も全然ないぞ、これ。近いんだよなー。あ、探知されてる。ここにいるってことは反対に逃げるか。一旦ちょっと遠いけどあっち行くか。よし、この戦法使われるともうセルはどうしようもないよな。先にポット出しとけないとはいえ十分だもんな、この距離、この時間で。開く。お金ってこれどうやって見んの。あ、9000って書いてあるわ。9000。でも俺一切使ってないから減ってないってことかな。民間人レーダーだ。見えない。そう、ポットが異様に強いよね。どうする。もう C にさ、レーダーがいるんよ。でサバイバーも3人以下になってないから膠着状態だな。これが一番きつい。チェンジパワーを集めるって、レーダーに対抗するっていう方法しかないかもしれない。味方が倒れているぞ。倒されたか。救助できないか。うん、やっぱ今 C、 多分 C だなこれ。何これ。あ、服か。超、あ、スーパーロケットランチャー、これにするか。あれ、救助行く。28秒。これ死にそうだけどな。あ、き、あー、え、フィニッシュされた。あれ終わったわ。完全体になっちゃった。3人以下になるかこれ。まだならない。5人。とすると C に近づくとやられるし、まあやんわり近づいていくしかないか。他の仲間が死ぬのを待つっていうのもちょっとな。え、どこ破壊する。 E か。あー、ってことはもう C 行くしかないな。もう完全体になると基本的にはもう悟空以外ではかなわんね。悟空ってかレベル4無理だな。このセル結構動きは分かってるしね。死にたくない。ふう、なんか助かった。セミみたいに壁にくっついたら助かったわ。いやー、どうする。ねえ、どうする君。どうする。え、何それ。レーダーが強力な必殺技を準備している。は、え、何これ。あ、終わりだこれ。世界の終わりだ。まずい、誰かやられた。救助に行けないか。パーフェクトカメハメハか。いや、近づけねえよ C の地点に。いや、間に合うかなこれ。おーい、押したの今俺これ。ちょっと待ってくれ。
そー、もう行くしかねえか。この辺にいるんだよな。 C のエリアギリギリ行って。これ危ないんじゃないの。いやないな、この辺も開けてるもんね。はあ、X エリアか、まだギリギリ。仲間が助けを必要としてるぞ。いや無理やって。脱出用タイムマシンの整備が終わった。ああもうそうなるよな。起動機の設置は諦め、脱出して構わない。青い光で示された場所に呼び出しビーコンがある。急いで向かってくれ。そう、シェンロン呼び出すのね、めちゃくちゃ難易度上がった。もう無理ですね、はっきり言って。ただ諦めない。今3人以下だから、いやこれね、ちょっと仲間申し訳ないけど無理だわ。これあんな状態であっち行ったら絶対死ぬから。何これ、え、あ、センズだ。味方が倒れているぞ、救助できないか。いや行って救助することはできるけど俺も死ぬそれ。フランクスさん、俺も死にますそれ。こうバリア回復装置。よし、線路拾って来た。これ使おうか。こっち来たら終わりだね。脱出用タイムマシンを送ったぞ。それを使って脱出するんだ。おい逃げるぞ。おい、どこいるお前。あー、いや逃げちゃった。脱出せ、おば逃げた。待って、この人どう見る。この人一応見ておくわ。あそこにあるぞタイムマシンが。おい、タイムマシンが目の前にあるぞ。開けてる場合か。せ、あるぞそこに。おい、マップでのお金の増え方？え、そう？これ増えてる？わかんねえな。でもさ、え、じゃあ誰かが使ったら減るってこと？え、この人どうしたの？この人。で、出ろ！おい！出ろ！まだ分かってない感じか。目の前にあるぞ、脱出装置が。それで起動すれば逃げれるぞ。おい！はい！なんか動かなくなっちゃった。センズを手に入れて満足してる。おい、青いとこ行け。あ、わかったか、気づいたか。それ。やばい、セル来てる。セル来てるって音がするよ。ほらバレてる。いや、やばい、逃げろ。やばい、殺される。パーフェクトカメハメハで殺されるって、死ぬって。おい、脱出用タイムマシンを送ったぞ。あ、俺だけ逃げた。いやー気づくの遅かったな、あの子かわいそうに。もうちょっと早く気づいてたら逃げられたよ。